皆さんごきげんよう、大和優雅です。今日は箱根神社に来ています。はい、後ろに芦ノ湖が見えます。今日は箱根神社を満喫したいと思います。まずはここから階段を登って上に上がっていきたいと思います。はい、さあ階段たくさんありますが行ってみます。では箱根神社レッツゴー。はい、はい、ここで車が通ってる道があるんですけど、ここはちょっと気をつけながら渡るぞ。はい、さあここの箱根神社なんですけれども、階段が、89段あります。まあ厄払い、89で厄払いって感じですね。結構大変な道のりですが、行くぞ。また道路、よし。いやでも空気が澄んでて、もう緑が本当に綺麗で、湖も綺麗で、めちゃくちゃ癒されるパワースポットって感じです。はい、おー、さあようやくこのこれからここから始まるぞっていうところまで来ました。ここで、まずね、手と口と綺麗に清めたいと思います。はい、あちらよいしょ、ここですね。よいしょ。今あちら辺からで海の鳥行ってみる。それではここで、手と口元清めたいと思います。はい、それではここから階段を登っていきたいと思います。階段に自信がない方はね、こちらでお賽銭もできるみたいですよ。ここ、はい、それでは階段行くぞ。さあ89段の階段をゆっくり登っていきたいと思いますが、もう木がさ、すごい高い木、これ何百年なんだろう、すごいんだよね。まさしく心も体も清められる感じですが、 1,2,3,4,5,6、 うん、7、お、ここにも神社ありますね。鳥居があって、よいしょ、よいしょ、はい、あれ今何段だっけ、もうわからない。今何段かわかんなくなったから、ここからもう一回1からやり直し、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16,17,18,19,20,21,22,23。
さあ、あともうちょっと。23。休みつつ23でしょ。行くぞ。24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、59、60、61、62、62、だからその前のは足せばきっと89。さあ、今日は箱根神社に参拝に行きましてね、本当にとっても気持ちいい、一日でした。そしてなんかこうリフレッシュできて、あ、これからいいことありそう、そんな気分になりましたよ。箱根神社へ参拝し終わった後に降りてきて、それで下にあったお店屋さんで御神水で作った美味しい甘酒をいただきました。そしてお土産も買ってきたよ。これじゃーん。はい、箱根神社参拝記念、大きな幸せのお福分け、幸せの柏餅です。これすごい大きな柏餅なんですけど、開けてみます。じゃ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 ん、こちら、はい、3つ入ってます。ちょっと開けてみよう。まずはこちら、はい、白い柏餅、定番ですね。そして真ん中はピンクの柏餅、そしてはい、よもぎの柏餅です。これ本当に大きいんですよ。確かにこれ食べたら幸せになる気がします。この3点セットお土産で買ってきました。他にもジンジャーエール、神社に応援って書いてジンジャーエールっていうね、とても縁起のいいジンジャーエールも売ってました。すごい勝手に一人でムヒムヒ笑ってましたけれどもね、はい、いやでもすごくなんかパワーいただきましたね。さすがパワースポットという感じで、なんか清らかな気持ちになり、パワーももらって帰ってきました。ということで皆さんもぜひ箱根神社参拝しに行ってみてください。では、この動画いいなと思った方はいいねボタン、そしてご登録もよろしくお願いします。箱根神社参拝、皆さんいかがでしたか。きっとこれをご覧になったら私と一緒に行った気分になれたんじゃないでしょうか。そして、さらに幸せにハッピーにパワーアップすること間違いなしです。ではまたね。